皆さん、こんにちは。日本語の先生の静香です。皆さん、最近どうですか？学校や仕事は忙しいですか？日本語の勉強はどうですか？今日も聞きに来てくれてありがとうございます。それでは始めましょう。私はヨーロッパの学生とオンラインでレッスンをしています。学生からヨーロッパの話を聞くと、私もヨーロッパに行きたいと思います。ヨーロッパについて考えると、大学生の時のイタリア旅行を思い出します。よく日本人は時間に厳しいと言われます。電車が1分遅れただけでもアナウンスが入ったり、約束の時間に早めに着くように気をつけたりします。でも私が時間の大切さを本当に理解したのは大学生の時でした。今日はそのちょっと苦い経験の話をします。あまりハッピーな話じゃないですが、私がこの経験から学んだことを皆さんにシェアしたいと思います。ちなみに学ぶと勉強するは何が違うんでしょうか？学ぶは学校の勉強だけじゃなくて、友達との関係や失敗したこと、新しい経験から自分が成長していくことです。勉強するは自分が頑張ろうと決めて知識をつけていくことです。テストのため、仕事のため、何か目的があることですね。私の話を聞きながら、皆さんもこれまでの失敗や嫌な経験から何を学んだか考えてみてください。これは私が大学生の時の話です。友達の一人と一緒に春休みに学生旅行に行きたいと話していました。大学の中に旅行会社の小さいオフィスがあって、学生限定の安いパッケージツアーがあったんです。私たちはイタリアのツアーに申し込むことにしました。ローマやミラノなど有名な街を回る10日間くらいのバスツアーです。楽しそうでしょ？私もとても楽しみにしていました。友達と一緒に旅行会社のレセプションに行って申し込みをしました。あとはお金を払うだけです。旅行会社の人は15日までにオフィスに来て20万円を現金で払ってくださいと言いました。ここで少し言葉の説明をしますね。定期券という言葉を知っていますか？バスや電車を毎日使う人が買う1ヶ月や3ヶ月のチケットです。毎回お金を払わなくていいし、少し安くなるので便利ですよね。英語でコミューターパスやシーズンティケットと言います。春休みは授業がないので、もちろん学生は定期券を買いません。それからもう一つ、指定席という言葉。これは reserved seat のことです。新幹線などで自分の席を予約したチケットです。この2つの言葉はこれからの話に出てきますから覚えておいてくださいね。では話を続けます。旅行のお金を払う日、私は家から大学までバスと2つの電車を使って、そして20分歩いて、全部で1時間半から2時間かけて行きました。春休みで定期券がないので、もちろんバスと電車のお金もかかります。
でも必要なことだから約束の時間に合わせて出発しました。私の家は大学から遠かったですが、友達は大学の近くに住んでいました。私たちは10日の午後3時に大学で会う約束をしました。私は時間通りに着きました。でも友達はまだいませんでした。少し遅れると連絡が来ました。連絡が来たので私は待っていました。結局1時間以上待つことになりました。皆さん、この時私はどんな気持ちだったと思いますか？友達がやっと来て一緒に旅行会社のオフィスに行きました。そしたらドアにオフィスは4時までと書いてありました。オフィスはもう閉まっていたんです。そのドアを見たとき、頭が真っ白になりました。2時間かけて来たのに、お金も使ったのに、友達が約束の時間に来ていれば間に合ったのに、友達はすぐごめんと言いました。でも、そのごめんはとても軽く聞こえました。友達はまた明日来ればいいよと言っています。アパートが近いから大変じゃないですよね。でも私はまた2時間かけて来ないといけません。もちろんまた電車のお金もかかります。そのことを友達は分かっているのかなと思いました。私は何も言いませんでしたが、心の中でとても怒っていました。この時、私は20歳くらいでした。そして初めて気づいたんです。自分の時間は大切だということ。人を長く待つ必要はないということ。今だったら友達が来なければ私一人で先にお金を払いに行きます。でもその時の私はまだ子供で友達と一緒にしないといけない。それがいいことだと思っていたんだと思います。結局別の日にもう一度大学に行ってお金を払うことができました。そしてイタリア旅行は特に問題なく楽しくできました。でもこの経験はずっと心に残っています。同じ友達が卒業旅行でもまた遅刻してきたんです。卒業旅行はその友達ともう一人、そして私、3人で行きました。私たちは新幹線の指定席のチケットを持っていました。指定席は自由席より高いです。そしてその時間の新幹線に必ず乗らないといけません。新幹線が来る時間になっても友達が来ません。そして今起きた、間に合わないと連絡が入りました。皆さん、私はどうしたと思いますか？そうです。私ともう一人は予定の新幹線に乗りました。遅刻した友達を待ちませんでした。時間通りに来た二人が遅刻した人のせいで高いチケットを無駄にするのは変だと思ったからです。私たちは予定通り着いて、予定通り有名なラーメンを昼ご飯に食べることができました。遅刻した友達は後から来ました。もちろん私も遅刻することはあります。病気とか、電車が遅れたとか、
いろいろな理由もあるでしょう。だから遅刻してしまう人が 100% 悪いわけじゃないと思います。でも人を待たせることは失礼だと大人になってから分かりました。だから遅刻しそうな時はすぐに連絡することが大切ですよね。そしてお詫びをすることも大切だと思います。お詫びは本当に申し訳ないという気持ちで謝ることです。例えば、遅刻しちゃったからお詫びにコーヒーをおごらせてとか、お詫びのお菓子を買ってきたとか、そういうふうに使えます。ちなみに、私がポーランドに住んでいたとき、1時にアパートに来ると言った電気の会社の人が3時に来たことがありました。それがいつものことだったので、文化の違いとして理解していました。でも、やっぱり相手の時間をリスペクトすることは、どの国でも大切だと思いませんか？思いますよね。はあ、そしてもう一つ大切なことがあります。相手が時間通りに来なかったとき、私たちは自分でどうするかを決めていいということです。待ってもいい。でも待たなくてもいい。それは私たちが自分で決めることです。20歳の時のあの経験は、その時は本当に嫌な気持ちになりました。でも、人はこうやって成長するんだなっていうふうに今は思います。皆さんは同じような経験がありますか？遅刻することについてどう思いますか？今日の私の話はハッピーな話じゃなかったと思います。でも、とても学びがある話だったと思います。これからも N4 レベルの文法でいろいろなテーマについて話します。次もぜひ聞いてください。よろしくお願いします。